運指その2です今、まあ、これ以上のことは別にないんですけど、その時に一応自分が押さえてる、例えば G、Bb、A、例えば今の E フラットから E に行ったとか、そのことはきっちり理解してくださいね。で、例えばこう C から C シャープで D で D、D シャープ E フラットね。で、自分が押さえてる音が何の音であるかぐらいはちょっとはっきり分かっておいた方がいいと思います。音名と運指その2でした。